さあ始まりましたバンキャリ企業ラボ。この番組はさまざまな企業を徹底的に分析し、その魅力に迫っていく、そんな番組になっています。今回の企業は JCB さんです。JCB さんといえばやはりクレジットカードのイメージですけれども、おそらくこうイメージを超えてさまざまなことをやってらっしゃるということを聞いておりますので、そこも含めて詳しく聞いていきたいと思います。ということで改めて今回のゲストのご紹介です。 JCB さんから藤村さん、岩瀬さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。お二人は今は緊張なさってますか？そうですね。すごいシンクロですね。はい、はい、あのでももうご経験何度かこの番組も出てくださってるということですので、はいはい、楽しく進めてまいりたいと思います。さてここからはさらにいろいろと深掘りして聞いていきたいと思います。それでは今回のトークテーマご覧いただきます。こちらになります。このように5つご質問ご用意しています。お時間の許す限り聞いていきたいと思います。ということで早速1つ目の質問に参りたいと思います。先ほど説明の中でもありました国際ペイメントブランドであるというところですが、この国際ペイメントブランドだからこそできる強みとは何なんでしょうかというご質問です。お願いします。はい、ありがとうございます。じゃあ私の方からお答えをさせていただきます。はい、はい、JCB国際ペイメントブランドっていうところを先ほど言ったんですけれども、じゃあだからできる強みって何なのっていうところで言うと、ブランド、国際ペイメントブランドだからこそ、他のキャッシュレス企業さんだったりカード会社さん と、ライバルだけではなくて、パートナーとして一緒に仕事ができるっていうのが結構強みかなと思っております。はい、はい、例えばどういう、はい、どういうことかっていう と、はい、他のカード会社さんで例えばさっき会員を増やすとか、あとはお店を増やすっていうところでパイの取り合いになることが結構多いんですね。はい、例えば新しいサービスが出てきたら QR コードが出てきたらそっちに行こうかなとか、支払い手段を変えるっていうのがお客さんのいろいろ流れになるので、うん、パイの取り合いになってしまうことが多いんですけれども、例えば JCB って、そこの後ろのネットワーク、決済のさっき言ったシステムだったりネットワークを提供したりしている会社ですし、あと例えばカードにこうブランドのマークをつけていただく、その貸し与えているライセンスっていうので、まあ、手数料だったりとか収入を得ている部分があるので、例えばカードの会員さんが減っちゃったとしても、その別の会社さんにこうその会員が流れていってしまったとしても、そこの別の会社さんが JCB ブランドのカードを発行してくれていれば、はい、そこだけでもう手数料の収入が得られたりするので、はい、なんか他のカード会社さん、日本でいうキャッシュレス会社さんと別のこうちょっとフィールドというか、また違う観点でこう JCB は収入だったりとか、あとは戦っていけるっていうのが JCB 国際ペイメントブランドならではの強みかなと思います。これはその日本唯一だからこそっていうところでもあるっていうことですね。そうですね、ここは本当に日本ではこういうネットワークシステムを提供したり、あとはブランドを貸し与えてるっていうのは日本では JCB だけになるので、それこそ日本ならではのこう特徴、例えば JCB でいうとおもてなしだったりとかっていうのをこうすごく大切にしてるんですけれども、はい、そういう部分を実際海外の方にもこう信頼してもらったりとか、あとは日本の国内でもやっぱ JCB って、例えばですけどハワイに行ったらすごくいっぱい使えるよねとか、確かにです、はい、あとは他のスポンサー企業さんとかともいろいろサービスできるよねっていうところを踏まえて、こう JCB の価値を提供してるっていうのが、はい、JCB 日本唯一ならではかなと思ってます。そうですね、今言われて思ったんですけど、うん、やっぱり世界でも使えるので、うん、もう世界でも広がってるっていうことなんですね。そうですね、広がって、広げてますし、はい、もっと広げていきたいなっていうふうには考えてますね。そういう意味ではこれからもどんどん、そうですね、そこはもうどんどん広げていかないとっていう使命のもとに今実際仕事をしております。はい、ありがとうございます。はい、先ほどご説明の中で、うん、顔認証の、はい、お支払いですとか、はいはい、その法人向けのっていうので、うん、私はちょっと知らなくてすごくびっくりしたんですけれども、うん、やっぱりこういう新しいことができるっていうのは、はい、なぜなのかなっていうところも伺ってもいいですか？うん、もちろんです。はい、これ新しいことがなんでこう挑戦していけるのかなっていうと、まあ、JCB これも一つの特徴だと思うんですけれども、 JCB って独立した会社になっていて、結構グループ会社みたいな縛りとかがなかったりするんですね。はい、なので JCB って例えば何か新しいことをしようとした時に
例えばですけど親会社とか、他の会社さんだとそのブランドライセンスっていうのを貸し与えてもらってるからこそ、他のその貸してもらってる先のブランド企業さんに対してこのサービスしてもいいですかみたいなお伺いを立てなきゃいけないんですね。なので実際そのブランド企業さんがダメって言ったらダメになっちゃったりとかするんですけれども、はい、JCB ってそういうのを全部あのブランドの観点も実際こうお客さんにサービスを提供する観点も JCB 自社でやっているので、例えば自社の中でこのサービスやりたいですってなって、はい、ブランドの方に尋ねてルールがちょっとそれ違うよってなった時にはじゃあルール変えちゃえばいいじゃんだってお客さんとしてはこっちの方がいいんだもん、みたいなところで進められるので、はい、新しいサービスだったりとかスピーディーな対応っていうのができるというのが JCB の強みだと思ってます。なるほどです。そういう意味で言うとちょっと業務の方に目を移すと、はい、こう入社なさった皆さんは、はい、幅広い業務にチャレンジすることができるっていうことですよね。はい、はい、その通りですね。もうそれこそ JCB って今74部署実はありまして、はい、なので本当に、まあ、それこそお客さん対応するようなあのコールセンターみたいな部門から、はい、それこそ海外で実際に駐在をして働くような働き方があったりとか、もう本当にさまざまいろんな事業に携わって、しかもそれをですねジョブローテーションという形でいろんな部署にこう3年だったり5年ぐらいでどんどんいろんなことを経験経験してこう社会人 JCB パーソンとして成長できるっていうのが JCB の特徴にもなっております。なるほどです。じゃあどっちかというとイメージとしては、3年おきぐらいにいろいろなことがチャレンジできるキャリアの歩み方っていうイメージなんですね。はいはい、そうですね、その通りです。なるほどです。じゃあ比較的こう入社されたいっていう方はいろんなことに挑戦したいですっていう方の方が多いんですか？そうですね、やっぱりいろんなことに挑戦変化に対して前向きな人が多いかなと思っていて、やっぱりいろんなことを、経験してみたいです、その中でこう成長していきたいですだったりとか、やっぱ自分のやりたいことってこのなんだろう就職活動の1年間じゃわからないよねと、はいはい、だからこそ、入ってからいろいろ経験することで、まあ、自分のやりたいことを見つけてでそこからそれを極めていきたいみたいな人は結構いたりしますね。なるほどです。ごめんなさい、ちょっとこれ気になってたけど後で聞きます。はい、すいません失礼しました。あの入社の決め手のところを聞きたかったんですけど、はい、次の質問用意されているので、はい、ではですねもう少し人の部分に目を落として聞いていきたいと思います。それではですね本当にたくさんのこう部署があって結構規模の大きな会社さんだと思うんですけれども、実際 JCB の社風はどうなんでしょうかというご質問をさせてください。じゃあこちらちょっと私からお答えさせていただきます。はい、さっき岩瀬さんからもあった通り